今回ご紹介するのはフェラーリ F8 スパイダーです。鮮烈な印象を与える外装色はジアロモでな鮮やかなイエローが見る人すべてを虜にします。内装にはブルースターリングが使用されており、落ち着いた色調が上品な空間を演出します。パッセンジャーディスプレイも装備しており、同乗者の方と走行状況を共有できる楽しみをもたらします。外装にはスポーティな印象を強調するチタンエキゾーストパイプを取り入れています。その音が響くたびに心地よい興奮が広がります。また、サスペンションリフターも備わっており、不安のない日常使いを提供します。この F8 スパイダーは、官能的なデザインと先進の機能性が調和した一台です。